お客様にお願いします。ご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急白鷺7号敦賀行きです。先ほどは座席の外見にご協力くださいましてありがとうございました。座席が固定されていませんとリクライニングがご使用できませんのでご注意ください。車内のご案内をいたします。列車は前から1号車、2号車の順で一番後ろが6号車です。グリーン車は1号車、2号車から6号車は普通車指定席です。自由席はございません。ご注意ください。車内はすべて禁煙です。デッキ、洗面所、お手洗いでのおタバコもご遠慮ください。白鷺号では車内販売の営業や自動販売機の設備がございません。ご不便をおかけいたしますがご了承ください。次は長浜です。13時2分の到着予定です。長浜を出ますと次は終点敦賀に停まります。
3分ほどで終点の敦賀に到着いたします。お出口は左側34番乗り場です。この先、列車が左右に揺れますので、足元にご注意ください。北陸新幹線をご利用のお客様は、あらかじめ切符をご準備いただき、乗り換え改札をご利用ください。合わせて、次にご乗車される列車名、号車番号をご確認の上、北陸新幹線乗り換え改札からホームへお越しください。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点敦賀、終点敦賀です。お出口は左側34番乗り場です。